はい、皆さんこんにちは、ミカミックスです。最序盤から最終工程で進めていくロマサガ2第2回になります。で、前回ですね、帝国軽装歩兵男のジョンが離脱してイーストガードの10兵を入れたところで終了となりましたので、今回はその続きからやっていきます。で、まあできるイベントをこなしていって、で、七英雄はなるべく強い段階で戦いたいので、というかその七英雄が強くなった段階、まあ第二形態とかでね戦いたいので、まあ、七英雄を倒していくのはまあ後の方にして、まあ、できるイベントを進めていきたいと思います。まあ、今回まずはカンバーランド行きますか。平和なダグラスだ。とりあえず城へ行こう。で、今回、まあ、その誰を後継ぎにしますかって聞かれるのがあるんですけど、もうあった。で、後継ぎはここはですね、ソフィア。私もそのように思っておりました。本当かよ。少々尖が立っておるって何？どういうこと？尖ってんの？まだ独身でございます。マジで？それが気がかりで、良い相手が見つかれば父としては安心。ならば私がもらってあげよう。ハロルドが亡くなられた。で、トーマに話して、今は会いたくないって誰が言ったの今。吹き出しなんか変なとこに出てなかった？そんなって、なんかさ、俺が言ってるみたいじゃん。昨日ハロルドと話した時にはそんな風には言ってなかった。ハロルドを亡き者にし、年若いトーマを大いに成功の国を操る。サイフリートが次元の黒幕。あ、うおって。バレちゃしょうがねえもんさ。なんかトーマが喋ってるみてえじゃん。まあ、左端と右端が少し狭くなってるから、画面の都合上。まあ、こいつら一掃しよう。プラズマスラスト盾かな。ガードしてくるかな。ほら、それが厄介なんだよね。あ、そう、盾だ、盾。もうめんどくさい。回避は本当に火力関係ないからね。回避されたらもうダメージが通らないっていう。カンバーランドさ、制圧にイーストガードがいるのってなんか新鮮だな。ネラック城へ行くぞ。トーマ、離れるなよ。空圧か。ミス。なんかさ、ここに隠れてるやついね。うげえ、犬がいっぱい出てきた。所詮は雑魚的方だ。風浪剣、ようやく覚えたか。コスパがいいよねこれ。マジで1だから使いやすい。一応固定敵はいるのか。ただ普通だな。特に強いっていう感じはしない。このやっぱりバイカーがね、少し耐久力あるんだよね。ベイブレード一撃で葬れないから。ネラック城、これ勝手に進んでるから今。トーマ、皇帝陛下。一体どうした？皇帝陛下が後継になってお前が王位についたと聞いた。トーマ新王の名でゲオルグ様討伐命令が全国に発せられました。何？トーマそこにいるからね。
南からのモンスターとの連携、モンスターたちが頂上の下にトンネルを掘りました。さすがだソフィア、俺が次期国王と認めたことだけはある。モンスターは私に任せて、あなた方はダグラスに進撃する準備を、お父上の仇を取るのです。わかりました陛下、頼みます。お気をつけて。なんで勝手にソフィアに寄ったんだ今。まあ君のためにモンスターを倒しに行ってくるよ。待っていてくれ。いや待ってちゃダメだ、進軍の準備をしていてくれ。ではトンネルのコース、リンゴムか、よくこいつが出てくんな。もうすでに倒してるけどね、サブ打った時にヒットポイント半分で。あでも確かに死んだは死んだ一人。ゲッ、巨撃やはりミスるな。そうこの地裂撃でね、さすがにヒットポイント半分は耐えらんないから。それなりの職種ってさ強いんだよね、めっちゃ食らうんだけど。てかダグラスしか行けねえし。ダグラスに戻ればいいのかな。あ平和になってる。さっき宿屋に泊まりにさダグラス来たんだけど、兵士がいっぱいいたんだよね。ん、これでサイフリートを捕まえるまで安心できない。今すぐ追い詰めるべきだと思います。そうだな、行かないと。よし、すぐ行こう。サイフリードよ、貴様は逃がさん。七英雄に取り入れて誰に取り入ろうとしたんだろうね。近さ的に僕音かな。キラーマシン、キラーマシン、お供がそこそこ強いな。プラズマスラストを下に打つか。ちょっとな、ジューベイがやっぱ強撃しかないっていうのが微妙。混乱、切り落として一発だ。強撃当たんねえし、やはり当たらない強撃。何、攻撃しない。先に音も倒しとこう。プラズマスラスト、いやでもプラズマスラストしか使うものがない。当たんね、マジで当たんね。技登場早くできないかな、できるタイミングが分かんねえんだけど。なんか年代ジャンプ起こさないんだけどできるというね報告があるんで、なんか知んないけどできてたみたいな。だからできない可能性もある。そしたら最終工程、大して強い技覚えないかな、まあ、片手剣に切り替えるか。不動剣とかは覚えるから。あと剣薬をどうしようかな。前回ホーリーオーダー使ってるから、まあ、ちょっと別のメンバーでは行きたいんだよね。支配権を献上いたします。ふう、めでたしめでたし。カンバーランド勢力か、だいぶ入ったね。よし、大学に入学しよう。これはもう、うお、なんかバグった。問題が変わらないからね。そしてそんなに難しくないっていう。これなんだっけ、いつもわかんない。そしてこれも適当で、俺的に魔法枠はちょっと軍師を入れたい。アリエスは死にました、仲間にしよう。人形イベントでもやりますか。人形役を作ろう。
鳥羽のウミツバメの巣とサバンナの卵の殻とアクアコの水、これを取りに行きましょう。ウミツバメ、月光の櫛が欲しい。流し切り、お、流し切り。卵の殻あり。さてパイロヒドラ倒せるよね。流し切りでいくか切り落としでいくか無無限でいくか、それなりに技は覚えてある。で交流拳も覚えてあるので交流拳にして、で黒の迷宮に行ってウコムの矛をゲットしてきました。ウコムの矛攻撃力55くらいあるんでめっちゃ強い。で流し切りでいくか覚えた。水長剣、今流し切り使ったの何使ったっけ俺。皇帝出し絡めはただのあれだから経験近すぎだから。イランの月、うん、まあ1000いくね。1000いけば十分で、1000の経験値が悪くない。そんなことはできない。で、卵の殻ゲット、ありだー。助けてやろう、かわいそうだから。け、なんか強そうなのが出てきた。スライム系結構厄介なんだよな。月400、あ、まあまあまあ普通じゃん。てか技道場がないから技がほんときっついんだけど、忘れないといけないからね。お前も助けてやろう、早くストーンシャワーが欲しい。そろそろだと思うんだけど、ひたすら足絡み使ってんのも疲れる。ではクイーン戦、回復大して持ってこなかったけど、まあいいか、流し切りだな。で混合力も今日ボス戦だから足絡みなんて効かねえし、みじん切りから千切りとか覚えたいんだよね。でチャージ、スパイラルチャージ的なやつ。無無限、無味はもう絶対無でしょこいつは。1200 1200 1086、ちょっと槍向いてなさそうだな。スカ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 って、悲しい。押し切ろう。槍って何の能力だ、器用さとか必要なのかな。力だけじゃ押し切れないかもしれない。混合力200くらいダメージ上がってる。フェロモン、これちょっとまずくね。みじん切り、はい。めった切りでは984とか。このターンで肩をつけたい。超音波、そろそろまずい。これで消えろ。無理か、なぎばれならなんとかなる。もうあのチューベの LP がねなさすぎるんだよ。意外に死んでる。 LP 回復薬に1個使ってるからね。それで3。やっぱり女王アリは強い。さてこれでサバンナ統一だけど、これやっちゃうとさ、もう最終工程だからさ、リアルクイーンのフラグが立っちゃうんじゃないかなって思うんだけど。誰か、アバロンの木50万円作ろう。
詩人イベントも進めよう。近場山。これはサバンナ統一がフラグだったはず。いやー、やっぱりアリーイベントフラグ立ってるよ。無理だよ、これ倒せないよ。さっきのあれで立ってめちゃ苦戦したもん。こいつは普通に強いし。ちょっと待って、一回逃げる。勝負だ、アリオタームバトラーか。強いのは水中で行こう。足側面一応使っておく。で、みじん切りからよ、みじん切りから。プリズムライト混乱か。ウコムの方向のあれだな。流し切り、下はなんとかなる。上が強いんだよね。流し切り800しか当たんねえ。1000いかないのか。またね、みじん切りが当たんないってどういうこと。アースキーの回復量が半端ない。無限でいこう。流し切り、よし。清流剣、火力はこっちの方がね。よし、タウンバトラー、これ使ってくれれば助かる。剣覚えてほしいんだよ。技術点は正しい。いいな、あの宝箱だけ回収しとく。水晶で下倒すでしょ。流し切りから水晶剣覚えないかな。痛い、結構痛い。混合力を使われたけど下は始末する。みじん切り千切りいけた気がするんだけどな。分岐でいこう。チャージ抜けたな。安定してる。よし、宝箱を回収しよう。まあ、金はいいとして、これをこいつに装備させよう。だいぶ上がるな。あと服がね、しょぼすぎるんだよね。いや、ちょっと無理だな。撤退しよう。人か、超いっぱいいるんだけど。無理か。まさかこんないっぱいいるとは。戦闘しすぎたな。いや、しすぎたって言っても、そうだよね。数回戦闘するだけでアリが湧くようになるからな。始末しとくべきか。超自信ねえんだけど。せめてあれが欲しい。ストーンシャワー。うわ、盾で貫通してくるよ。いや、これは多少の危険を冒してでもアバロンから撤退するか。もうここには帰ってこれん。強くなるまでは。ここは安全だ。これもう次アバロンに戻ってきた時、多分アリだらけになってんな。やべえな。やっぱり。でもまあ一応ちょっとはね、後回しにしたからね。サバンナまだ大丈夫だよね、こいつら。大丈夫だ。こいつありってるからね。ストーンシャワー本当まだダメ。結構経験点稼いでんだけど、これでストーンシャワーが使えるようになればまただいぶ違うんだけどな。
ちょくちょく見に来ないといけないから。ない。さらばアバロン、俺はこの国を救うことができなかった。どこ行こう。サラマンダーのコムルーン島。いや、コムルーン島でもさ、制圧したら絶対あれだよね。今のうちにちょっと引き出せるもの引き出しとこう。ビクトール様、これ強いんだっけ、ビクトールって。どうすればいいんだ、わからん。でもまだこいつらはアリになってなさそうだな。生命力回復とか回収しとこう。万能薬も回収しとこう。で、術集中こうで、まあこれ5個くらい回収しとくか。よしこリア、で最終工程だから作れ千羽鶴。そして10クラウン。とりあえずアバロンをどうするか、それは人魚に相談しよう。まず月光の櫛を作ってもらう。っていうかさ、またアバロンに戻んなきゃいけねえじゃねえかよこれ、光を貯めるために。であと詩人の楽器も回収していこう。同時並行、まあまだ大丈夫だよね。あ、そうか、ここでも詩人の楽器を回収しないといけないんだ。光を貯めて楽器回収して、櫛を作ってもらって、完成で、アクアコの水。水を清めることができます。水を持っていってください。ってか、このさ、水どうやって保存してんだ。よし、ストーンシャワーできてる、完成だ。これでだいぶ戦いが楽になるよな。ストーンシャワー強い、やはりストーンシャワーの天下だ。人魚薬をくれ。できた。水中へ行く。いや、人魚に会ってちょっと今後のアバロンの行く末を相談しに行くんだ。てか10兵衛が死ぬ、マジで LP1 しかないんだけど。どうしよう、 LP 回復薬もあと3つしかないからな。これで4でしょ。いや微妙だな。だったら変えちゃった方がいいかもしんない。そうすると技をね、もう一回覚え直しなんだよな。せっかく青龍剣まで覚えたけど技道場が使えないからね。まあでもすぐ覚えるか。ちょっと10秒入れ替えよう。インペリアルクロスの戦闘に出して、で装備は全部ハイドコ。防具がちょっと弱いよね。10秒は死んだ、もうこの世にはいない。もう失意のどん底だ。人魚薬を使って人魚に会いに行こう。人魚の海、人魚ちゃん、もう俺は辛いんだ。アバロンもアリに侵食され、10兵衛も失って、今回のそうなの。あ、でもこれはこれで1回なの。あ、大丈夫だね。楽しんだし、一旦帰ってもう一回会いに行こう。2回目とかなんか演出買うのかな。俺も陸上、友達が欲しい。その容姿じゃ無理だよ。なんで男と女でさ、こんなにも差があんの。俺はアバロンを救うことはできない。現実逃避だ。
もう君と一生過ごす、ここで。これ別にさ、苦しいわけじゃないもんね。ここで過ごしていけるんでしょ。もう戻れないんだ、アバロンには。すまん、アバロンのみんな。このままアリとなって散って言ってくれ。後悔はしていない。カン。まあそんなわけにもいかないんで、とりあえずイーストガード仲間に加えましょう。マジで石州祭に顔向けできん。こんな10兵衛殺して、刀からでいける鉄の鎧よりはもうワニ側の方がいいよね。でここら辺がマジで何にも変えるもんがないかな。ラバーソールだ、一応ラバーソールにしておこう。よし、俺は強くなる。そしてアバロンのあれを全て駆逐する。というわけでここの追憶の迷宮でちょっといろいろ修行してアバロンに戻ってアリを駆逐していこうと思いますので、まあ、とりあえず今回はここで終了して、次回は強くなった姿からお見せしたいと思います。そんなわけで最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、ツイッターのフォローしていただければ幸いです。